はい、本日はチャリロト杯です。優勝戦出場選手ね、結構部品変えた選手もいますんで、今からそちらの選手にインタビュー行ってきます。よろしくお願いします。はい、1号車戸塚選手です。はい、直樹さん、優勝選手おめでとうございます。ありがとうございます。前回のアフターファイブから、結構エンジン状態いいと思うんですけれど。そうですね、安定して走れてるとは思います。はい、これから優勝戦に向けてはどこか扱う予定あったら教えてください。ちょっとタイムが上がってこないんで、はい、もう少しそこがないと今日は勝ちきれないと思うんで、はい、その辺をちょっと追ってみます。そこでこういう感じで、はいはい、今日優勝戦考えてタイヤどうでしょうか。今から探しに行きますけど、はい、なければ昨日ので、昨日の候補で行く感じで、はい、スタートこれは0分大丈夫ですね。まあ、壊れたん大丈夫だと思います。さすがに。わかりました。はい、はい、そうしましたら優勝戦です。意気込みの方カメラに向かってお願いします。前回ちょっと不甲斐なかったんで、今日はその分頑張りたいと思います。応援よろしくお願いします。2号車伊勢崎の重鎮鈴木誠一選手です。はい、誠一さん優勝選手おめでとうございます。ありがとうございます。いやー、もう今節も素晴らしい走りで、70歳の走りとは見えないんですけど、誠一さん素晴らしいですね。これはエンジンは何か部品とか今回扱って良くなってる感じですか。そうですね、前回まで突っ込みで引っ張るんで、はい、それの CDI という電気系統、電子系統変えたらそれは解消、それがなくなっていい感じです。そうですね。これから優勝戦に向けては、どこか欲しいところ扱う予定あったら教えてください。もう何もしないと思います。昨日のまんまで、昨日のまんまで、ちょっと今日ほんとちょっと午前中手入れたから、はい、乗ってみて。午前中何やったんですか。ちょっとバネ調整して、バネ調整、考えてタイヤはどうでしょう。タイヤは昨日のでいきます。タイヤは昨日ので、はい、さあ、ここ10戦最打ちになりました。スタート切れ教えてください。スタートは波ですね。波ですか。枠順に切れればいいと思います。枠なりでもいけるんじゃないですか。清水さんをこらえて、ね、早いからね。そうですよね、まあ、そこはでもこの位置をぜひ生かして、生かしたいですね。ね、ぜひ頑張ってください。はい、わかりました。はい、優勝戦の意気込みカメラに向かってお願いします。まあ、平常心で頑張ります。応援よろしくお願いします。はい、3号車木村選手です。おい、恭平やったな。おい、ありがとうございます。すげえじゃん。そうっすね、昨日まさか三津さん振り切っちゃって。まあ準決勝も乗れてると思わなかったんで、番組見るまで。そっかそっか。じゃああれか、ギリギリ32番目で滑り込んだ感じ。そうっすね、おそらくそんな感じです。そっから優勝戦、はい、持ってんね。持ってましたね。ねえ。エンジンは何かやったのかな、今回か前回でもいいし。前回ちょっと連続開催の手前の開催がものすごく悪かったので、うん、そのアフター、うん、次の開催でヘッドを変えてリング交換して、そんで一気に上向いた感じ。そこから、はい、かなり上振れしました。エンジンは、じゃあ結構いいところまで来た。エンジンはもうだいぶいいところまで来てます。はい、さあ、優勝戦考えてタイヤどうでしょう。タイヤは昨日いっぱい練習行って、うん、ようやく見つかったタイヤがいいのが当たったんで。じゃあ昨日のものでいく感じ。はい、スタートどうでしょうかね、この両サイド。これ厳しいですね。これ厳しい。はい、でも渋沢さんにだいぶスタートのアドバイスを昨日夜。渋沢さん、はい、このスタート展開どうですか、木村君。ああ、先行。バリバリドン。バリバリドン。もう一か八かバリバリドカンでいっちゃうか。いや、なんかスタートのフォームを変えろって昨日夜、うん、30分ぐらいずっと。ケンちゃん講座。けんちゃん講座が始まって、スタートがダメか、切る前が構えてるじゃん。出せんだ。でもあのスケートやってたんで、スケートの構えなんですよ。そっかそっか、スケートとオートレースは違うね。あ、確かに。だけどそれをそのスタートなんですよ。そっかそっか。俺のはじゃあ、これから優勝戦までに渋沢選手にスタートちょっと教わろう。だけどそんないいスタートってない。今日の今日でできるもんじゃねえですからね。そっかそっか。まあスタートは頑張りたいですけど。いや、頑張ればいいとこあるよ。あるある。そうですね。はい、ね、一緒だ。どうやって切るんですか、スタート。いいスタート。あれはもう落ち着いて切れば大丈夫だよ。落ち着いて切る。ドンと気持ちいい。あ、気持ちいい。だってじゃあ気持ちで切れます、ね、じゃあ久々優勝から遠のいてます。優勝戦の意気込み、はい、カメラに向かってお願いします。伊勢崎で選手やってる間は1回は優勝したいので、まあ今日もチャンスだと思うので一生懸命走って優勝を狙っていきたいと思います。応援よろしくお願いします。はい、4号車清水選手です。
い、清水さん優勝選手おめでとうございます。ありがとうございます。もう近況のエンジンの安定部といったら結構かなりいいところで仕上がっている感じですかね。そうですね。そうですかね。これ今回はどこがエンジン部品か何か扱ったところあるんですか。昨日ピストン買いました。昨日ピストン買いて準決勝の時ね。はい、はい、それでちょっと上積みできた感じですかね。そうですね。はい、これから優勝戦に向けてはどこか扱う予定ありますか。とりあえずタイヤ探しで。タイヤで、はい、ここ10戦大外になりました。スタート一気に飲み干すなんて、そんなスタートはどうでしょう。まあ、イメージはしてるんだけど、はい、まあ、その通りいければね、いいんだけどね、はい、そうですよね。これ近況の安定度、非常にこの優勝戦でも光ると思います。はい、ぜひ頑張ってください。はい、はい、そうしましたら優勝戦です。意気込みカメラに向かってお願いします。一発狙って頑張ります。はい、5号車亀井選手です。はい、新走路の申し子マスターおめでとうございます。ありがとうございます。もうすごいじゃん、この走路回収して。いや、たまたまっすね。たまたま、たまたま。いや、たまたまじゃないよ。昨日タイヤ悪くて429で、いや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 、俺がやっぱ本命打っただけあるよ。おめでとうございます。ありがとうございます。今回エンジンはどうでしょう。そうですね、エンジンはやってるんですけど、うん、昨日もザガネやって、あ、うん、おめでとうございます。おお、山陽の重鎮ベック選手です。頑張れよ。後ろ浜津のドンですから。いやいやいやいいんですよ、まだまだ言って笑ってちょっとね。デビさん、これ YouTube なんでね、はい、今回なんかベックさんの好調は、はい、亀ちゃんにエンジン任せて結構良くなってるって聞いたんですけど。全部任せて。あ、全部そう。それでピン2で、あ、夜も同部屋で、夜も同部屋でね。なるほど。泣いてます、泣いてます。昼から夜までネプさんの面倒見て、介護ヘルパーです。まあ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 本題になります。ああ、優勝戦考えて、タイヤは、タイヤが本当ないんで、タイヤがない、タイヤがなくてどうしようか考えてる、今から探す感じでね。はい、なかったらもう最悪低いので、低いので一着いっぱい取ってるタイヤね。まあそうですけど、もういい加減低いですね。本当低い、はい、なるほどね。いや、これ20戦短期でね、後ろごちゃつけばかなりね、いいと思うんで。いや、ちょっと抜くが得意じゃないんで、ちょっと3台並ばれるとちょっときついですね。ちょっと厳しい。はい、いや、まあそこはね、なんとかエンジン力で、そうですね、もうちょいエンジン仕上げて持っていきたいところで、ね。はい、わかりました。優勝戦です。意気込みの方カメラに向かってどうぞ。そうですね、今日あのエンジンもやっていくんで、試走タイム見てちょっと買ってみてください。応援よろしくお願いします。はい、6号車伊藤翔馬選手です。はい、翔馬優勝選手おめでとうございます。ありがとうございます。もうすっかり最後半に定着して、素晴らしいさばき最近披露してんね。最近はいいですね。これ何かエンジンは何かやって良くなってる感じかな。あ、後節下回りやったんですけど、下回りやって何か部品は変えたのか。部品は変えてなくて、ただオーバーホールしただけ、うん、オーバーホール、ね、メタル交換だけです。メタルね、はい。今エンジン点数つけるとしたらどれくらいありますか。90点です。90点。はい。じゃああとは時間帯見て残り10点つけて100点満点ぐらいにしたいかな。そうですね。あとはまあタイヤで残り10点つけられればいいかなっていう感じですね。今日優勝戦考えてタイヤありますか。タイヤは今節使ったものもう低いんで、うん、まあ、前回の椅子だけで1着取ったタイヤで、はい、もう行く予定。行く予定なんですけど、まあ、朝練習でまたもう1本ぐらいあるので、もう1本上のがあれば、はい、そっちでね。はい。30戦最内です。スタート切れどうかね。まあ、昨日はちょっとタイミングが早かったんですけど、まあ、自分なりに100点ぐらいのスタート切れたんで、切れてるね。まあ、今日のそのイメージで切りたいですけど、まあ、タイミングには気をつけながら。昨日0-2だからね、ちょっと、ね、昨日ちょっと早かったですね。ちょっとね、はい、いやでもね、昨日の上がりタイムだとね、やっぱり翔馬がね、このね、いや一番優勝に近いと思うんで。そうですね、ね、まあ、チャンスはあると思って。そうだよね、まあ、一生懸命頑張ります。わ、はい、かりました。はい、はい、ロッカーの奥の佐伯さん、ちょっといいかね。佐伯さんです。山陽の佐伯さんです。佐伯さんです。こんにちは。佐伯くん、はい、今日翔馬どうかな。これ昨日のスタートを切って、うん、本人も優勝あるって言ってるんで。おお、どっかどっか期待してます。期待してる。はい、じゃあぜひトップスタートからちょっとね、一発行ってもらおうか。そうですね、ね、はい、わかりました。ありがとうございます。はい、じゃあ佐伯さんと翔馬、優勝戦の意気込みです。カメラに向かってお願いします。まあとりあえず佐伯くんが先に走るんで、いい流れを作ってもらって、そのまま流れで優勝します。お願いします。佐伯さん、今日のレースの意気込みどうぞ。はい、
いい流れを作って昌磨君入賞してもらいたいと思います。7号車内山選手です。内山さん優勝選手おめでとうございます。ありがとうございます。非常にまたエンジンが安定してきてるように、はい、な感じですけど、まあ、いいですかね、はい。これから優勝戦に向けて、扱う予定ありますか。まあ、とりあえずタイヤを探しに、はい、エンジンよりタイヤ足回りの方がこっちですね。そう考えてタイヤはじゃあまだ見つかってない感じですかね。まあ、昨日がちょっとあの今日練習行くタイヤで行く感じ、はい、行く感じです、はい、分かりました。ここ30戦真ん中になりました。スタート切れどうですか。まあ悪くないと思うんですけど。悪くない、はい、でこれは30戦一気のトップ選考も行けたらいい、いいですね。まあ、いつも通り、いつも通り、はい、じゃあ優勝戦の意気込みです。カメラに向かってお願いします。まあ最後まで諦めないで走りたいと思います。応援よろしくお願いします。はい、8号車は高橋選手です。水川さん優勝選手おめでとうございます。ありがとうございます。今節は結構エンジンの整備に苦労しているように思われるんですけれど、はい、今節走ってエンジン感じどうでしょう。まあ先節から引き続きですけどあまり状態が良くなく、はい、まあ変えてる部品にも反応があまり良くないですね。はい、昨日準決勝終わってから、これからどこから何か部品手を加えたところはありますか。まあ、2節、3節前に変えたクランクが、あまり感じよくないので、はい、1個前、とりあえず戻しました、はい、戻した感じで、はい、じゃあもう昨日から一変してくれる感じも十分ありそうですよね。そうですね、そうですね、まあ、それ願ってるんですけど。わかりました。優勝戦考えてるタイヤどうでしょうか。タイヤも、まあ、昨日一番良さそうな、まあ、良さそうというか、はい、跳ねなくて、まあ、かなり低かったんですけど、はい、まあ、それが一番いいだろうと思ってたんですけど、ね、まあ、タイヤは良かったですけど、良かったですか。まあ、もう限界は超えてるんで、もう昨日も超えてるぐらいな状態で。なるほど。で今日は優勝戦のタイヤをちょっと考えて探していくような感じです。はい、そうですね。分かりました。ここ30戦大外です。スタート切れはどうでしょうか。車の、まあ、動きも良くないのであまり持っていきが今、はい、良くないですね。あ、分かりました。そうしましたら優勝戦です。意気込みの方カメラに向かってお願いします。まあ、できることはやっていきますので、よろしくお願いします。